どうもどうも、サインコサインタウゼント、タウゼント役の小田恵里乃です。お疲れ様でした、ありがとうございます。オツゼント、またよかった、だってありがとう。フィルターかけてみようかな。やべ、なんかマジムリ学園っぽいフィルターないのかな。あ、これマジムリ学園っぽい。これジャニュアリー、ジャノアリ、今フィルターかけた。これが普通。うちは買えなかった、だって。なんかうちはさ、数さそんななさそう、用意してるのが。だって毎回売り切れましたってツイッターに出てるもん。そんな、じゃあ何個販売してんのって。3つぐらいじゃない、多分1日1公演3つとか用意してエリちゃん元気ですね。元気です、元気すぎる。でも今日はね、新しくあざができた。そう、めっちゃね、膝が傷だらけなんですよ。で、早く治れって思って、あざ以外にも早く治れ。私そんなあざできる場所ないけど、そう、朝できる演技の場所はないんですけど、そう、ちょっとしたね、出来事が起きると、ハプニングがあると朝になる。メイヤの負傷だって、やば、かっこよ。タウゼント好きすぎてやばいよ、だって嬉しい。タウゼントガチ勢。もう明日も2公演。なんか今日さ、朝起きた時さ、マジで体重くてさ、でもなんか寝起きはスッキリだったんですよ。で、本当に今日やるのかみたいな、2公演やんのかいみたいな感じで、今日朝起きた時本当は体が重かったから、まあ、思っちゃったんですけど、でも本当に、でも2公演も無事終えて本当楽しかったし良かったです。明日はどうでしょう。明日は朝ちゃんとやってみるかな。明日2回見に行きます。ごめんなさい、だって。え、何のごめんなさい、逆にごめんなさい。あ、やばい、大丈夫かな。映っちゃいけないもの映ってない今。はい、2公演ちゃんと寝れてる、だって。寝れてます、めっちゃ。筋肉痛はない今。おメール来たらって、イエーイ。メイク変えた、だって。え、変えてない。でもなんか今日、昨日よりも薄いと思う。なんかね、ぼーっとしてたら本番が近づいてきて、
ね、これ。ね、昨日より薄いと思う。ネロタウ好きやねんだって。え？ネロタウ？嬉しい。私ネロさん好きだけどさ、なんかすごいかっこいいじゃんネロって。だからなんか緊張しちゃう。タウシュの葉じゃーん作った、見てください。作った、届いた。あ、なんかいろいろつってる。だからこの iPhone ケースに変える。これは違法とかじゃない。勝手に作ったんじゃないの。違法とかじゃないから、そうガチで、ガチのやつ。そうだから、どこで作れるのだって。なんかね、ネットで見た、なんかニュースになってた。みなとみらいの工場行ったことある？だってあるある。ひななとみなとみらいで遊んだ時にカップヌードル作りたいみたいな、途中でなんか何するみたいな、え、カップヌードルミュージアムあるよって言ったら、え、作りたいって言うから一緒に行ったら、もうね、やってなかったの、その日もう終わりだった。だからまたリベンジしたい。舞台かっこよかった、ありがとう。僕もお代理内作っていいですか？だって、え、自分の名前の方が良くないですか？あれ予約必須です。だってね、予約必須だけど、なんか調べたらなんか当日券もあるみたいな出てきたから行ったんですよ。自分の名前のはいらない。だって、え、そうなの？自分の名前のケースが良くないですか？絶対お代理のがいいだって。え？自分のはいらない。え、自分の名前作りたいだって。でしょ？今日は夜ご飯はハンバーグでした。お、いいなって。えりえり、おう、お宅の名前のスマホケース送ったら使ってくれますか？だって、え、多分絶対使わない。だって私はだって先ほども言った通り、自分の名前が入ってるケースがいいっていうね。そう、皆さんは自分の名前だと使わないかなって言ったけど、私は自分の名前が書いてあるのが使いたいから、多分使わないかな、申し訳ないけど、うん、だから大丈夫です皆さん、うん。なんで逆に使ってたらさ、やばいでしょ。そのファンの方の名前がさ、なんか印字されてるケースとか使ってたら、え、みたいな、え、みたいな、え、なんでみたいななっちゃうから、
うん、そんなのに負けないよだってどういうこと？送ろうとしてる人がいるがちで本当に大丈夫、本当にこれ振りとかじゃなくて本当にマジで使わないから、うん。これから芸名タウンゼント小田ちゃんで、だってあの私タウゼントなんですそうよく間違えられる、タウンゼントじゃなくてタウゼントね、皆さんタウゼントですタウゼントはドイツ語で千って意味、千、千番隊隊長だったから元、私千里、三山千里だと思ってたら千里だった、三山千里、タウゼント絶対千里の方がいいわ。でもまあそんな呼ばれ名前で呼ばれないから、あたすはタウゼント。千里はもういつも高見沢みたいだって、やば懐かしい明日2回公演あったら明後日休み、お休みだ、お休み、お休み、ライブパートも大好きでしただって、わお、ライブパートね、明日は何の曲でしょう、何回も公演してるとやっぱ緊張しなくなるんだって、うん、緊張感はあるけど緊張はないかな、うん、緊張ないっていうか緊張はしなくなるかな、うん、緊張感はあるよ、うん、セリフ飛ぶことないのだって、セリフ飛ぶことあるよ全然、うん、突然頭が真っ白になった経験ありますか、うーん、頭に真っ白になったとしたらやばいからもう忘れよう、忘れてるかも、もう忘れた、627日おめでとうございます、ありがとう、
ありがタウゼントってこと、タウゼウント待って、新しい間違い方、タウゼウント、あたすタウゼントです。タウゼウントじゃなくてタウゼウントでもないし、タウンゼントでもなくてタウゼントね。うん、おもてなしの言い方でタウゼントですって。え、おもてなし？おもてなし、タウゼント。全然違うよ。おもてなし、タウゼント。おもてなし、タウゼント。え、全然違う、全然違う。タウゼント。ふふふふ。ふふふふ。タウゼント。なんだろう。タウゼント。なんだろうね。トゥトゥトゥンって、あ、コンセント、コンセント、タウゼント、ハウスダスト全然違うよ。アーモンド、タウゼント、確かに。ポリデント、ポテトサラダ、え、な、なになに、もうポカリスエット、やばいやばい、大喜利になっちゃった。もう安定の大喜利。サーキット、あ、確かに。サーキット、タウゼント、うん、アンケート、タウゼント、おー、ちゃう、ちゃうねんぞ。それタウゼントになっちゃう。マーケット、あ、確かに。マーケット、タウゼント、うん、うん、とがつけばなんとか、タウゼント、キューピット、あー、今日もね、お弁当じゃなくて差し入れがね、めっちゃ美味しいもの、なんかね、パンとかいっぱいあってね、嬉しかった。明日も差し入れ欲しい。でもさ、そういう差し入れってさ、だいたい初日と次の日と千秋楽が多いんだよね。もうさ、明日とか差し入れあんのかな。なかったらやばいよ。なかったらやばいよ。うん、ね、関係者の方が見て、見に来てくれるときに差し入れって大体もらえるじゃないですか。で、関係者の方が見に来るのって大体初日か次の日か、まじ千秋楽だから、うん。いや、やばい、そんな差し入れをくださいみたいなことは思ってないんですけど、あったら嬉しいなって、あったら嬉しいっていうか、まあそんなね、もうくださいとか、あったら嬉しいとか、まあそんな思ってないんですけど、そう、まあ、あったら超超やばいなっていう、うん。
差し入れ何が嬉しいですか？パン、パンとあとなんだろう、フルーツサンド、あと何が嬉しいか、何でも嬉しい、ぶっちゃけ。なんか今日お弁当天ぷらみたいなんだったんですけど、その紅生姜の天ぷらがめっちゃ美味しかった。いきなりステーキ差し入れする、だって私ステーキ苦手だからね、それは大丈夫。今日のマジ無理よかったよ、だってありがとう。明日も頑張ります。ではね、今何時何分かちょっと分かんないんですけども、今日はじゃあこの辺で配信を終わりたいなと思います。皆さん本日も見てくれてありがとうございました。では最後におランキングを読みたいと思います。いきます。13位マコピー、12位デミタルマン、11位ヒノト、10位ソニーアットおだし、9位ごめん先生、8位ジャンアット群馬ニアおだし、7位ボマアット2公演お疲れ様、明日また来るよ、6位マーアットおだし、5位ナオキ、4位プロスペクト、3位ひとくまさとる、2位ミヤちゃん、そして1位はカンタアットカンカン。ありがとうございます。では皆さん本日の配信も見てくれてありがとうございました。明日も舞台頑張ります。ではおやすみー。